18世紀ヨーロッパ、王朝間の継承をめぐる争いが列強の命運を左右していた時代。その中心に立ち、神聖ローマ帝国ハプスブルク家の命運を背負って戦った女性がいた。彼女の名はマリア・テレジア。女性であることが即位の正当性を問われる中、彼女はオーストリア継承戦争を戦い抜き、多民族国家の君主として40年にわたって政治、軍事、文化の近代化を推し進めた。母として、女帝として、絶え間なく続く対外戦争と内政改革の狭間で、彼女はいかにして国家の統一と発展を実現したのか。国家理性と信仰、王権と母性のせめぎ合いの中で形作られた彼女の統治は、現代のヨーロッパ統合にも示唆を与えているのではないか。今後も人物史を通じて歴史の真相に迫る試みを継続するため、チャンネル登録と高評価によるご支援を賜れますと幸いです。第1章、即位の危機。1740年のハプスブルク帝位継承問題。1740年、神聖ローマ皇帝カール6世が崩御し、彼の唯一の嫡子であるマリア・テレジアがハプスブルク家の全領土を相続することになった。しかし、神聖ローマ帝国の法体系は明確な女性継承を認めておらず、彼女の即位は国際的にも内政的にも大きな波紋を呼んだ。カール6世はプラグマティックサンクション、国事証書を制定して娘の継承を正当化していたが、彼女が実際に王位に就いた途端、その正当性に異議を唱える列強が相次いだ。この動きの背景には、17世紀以来の王朝国家間の継承権争い、並びに新興勢力プロイセンの野心があった。特にフリードリヒ2世率いるプロイセンは、女性統治への軽視と領土拡張の意欲を重ね、即座にシュレージエンへ侵攻した。外交的にはイギリスやオランダがハプスブルクの維持を支持した一方で、フランスやバイエルン選定以降はマリア・テレジアの排除を画策した。当時のヨーロッパ世論もまた二分されていた。宗教的正当性と君主の資質を重視するカトリック圏の一部では彼女への同情が集まったが、女性が統治者となることへの不安は根強く、貴族層の中でも賛否が分かれた。また、オーストリア国内では反ハプスブルク的傾向を持つハンガリー貴族との関係再構築も不可欠だった。この継承問題には、神聖ローマ帝国の複雑な封建制度と選定移行制度が影響していた。皇帝位は世襲でなく選挙によるものであり、女性は選定移行会議で選出される資格がなかったため、彼女の配偶者であるフランツ・シュテファンを擁立する必要があった。王侯間では、フランスがカール・アルブレヒト、バイエルン選定移行を支持し、ウィーン包囲の再現を目指す動きが強まる中、イギリスはバランス・オブ・パワー政策からハプスブルク支持に回った。ローマ教皇庁は宗教的一体性を重視して沈黙を守る形をとり、マリア・テレジアの即位に異議を唱えなかった。現代の評価では、この即位危機こそがマリア・テレジアの政治的資質と外交能力を証明した初の試練とみなされている。彼女は法と血統の両方を根拠に王権を主張し、ヨーロッパの秩序維持という道義的立場も取り込むことで、自身の支配の正当性を構築していったのである。第2章、オーストリア継承戦争と国家防衛。マリア・テレジアの即位をめぐる動揺は瞬く間に全面戦争へと発展し、1740年から1748年にかけてオーストリア継承戦争が勃発した。中心的な争点は、ハプスブルク家の広大な領土、マリア・テレジアが女性として保持できるのかという法的軍事的問題であり、実質的には列強による覇権争いの舞台となった。この戦争の発端は、プロイセンのフリードリヒ2世が継承困難を好機と捉え、富裕なシュレージエン地方へ電撃的に侵攻したことである。フリードリヒ2世は合理的な行政能力と軍事力を兼ね備えており、女性統治への軽視を口実にしつつ、領土拡張という国家理性に基づいた行動をとっていた。一方、バイエルン選定以降カール・アルブレヒトは皇帝位の簒奪を試み、フランスの支援を得てウィーンに迫った。これに対して、マリア・テレジアはハンガリー貴族に直訴し、王冠を身にまとっての演説によって彼らの軍事支援を取り付けることに成功した。この有名な場面では、彼女が私は王妃ではなく、兵士の母であると訴え、貴族たちの騎士道精神と忠誠心を喚起したと伝えられる。
当時の民衆の反応は複雑だった。オーストリアの都市部では彼女の美貌と気品に共感を示す声も多くあったが、農村部では徴兵と戦費負担の増加に対する不満が根強く、戦争の長期化は次第に不安を高めていった。とりわけた民族国家であったハクスブルク領では、民族ごとの利害調整が政権の大きな課題となった。この戦争の制度的側面としては、オーストリア軍の徴兵制度と財政の再編成が挙げられる。テレジアは軍備の近代化に着手し、将校の能力主義選抜を進めた。また、戦費調達のために中央集権的な課税制度の整備を急ぎ、特にボヘミア・モラビア地方での徴税権再編が試みられた。外交的には、イギリスとオランダがオーストリア支持に回ったことで、テレジアは孤立を回避できた。対照的にフランスとスペインはバイエルンを支援し、神聖ローマ帝国の分裂を図った。ベストファーレン体制下の勢力均衡原則がここでも機能していたが、継承戦争はその限界を露呈させる場面でもあった。戦争終結を迎えた1748年のアーヘンの和約では、テレジアのオーストリア女大公としての地位が承認された一方で、シュレージエンはプロイセンに割譲された。この妥協的結果は、軍事的現実と法的正当性の調和というマリア・テレジアの統治スタイルを象徴していた。現代史の観点では、この戦争が女性支配に対する偏見を突破する契機となり、国家統治の実務能力が性別を超えて評価される一例となったと評価されている。また、彼女が戦争を通じて国家の統治機構を洗練させた点は、近代官僚制の源流としても注目される。第3章、フリードリヒ2世との再戦、7年戦争とヨーロッパ秩序の動揺。オーストリア継承戦争から数年後、マリア・テレジアはシュレージエンの奪還を諦めなかった。その野望は、1756年に勃発する7年戦争として再燃する。彼女の最大の敵は、再びフリードリヒ2世であり、この戦争は両者の軍事的国家理念的対立の最終決戦となった。7年戦争勃発の直接の契機は、かつての敵国同士が同盟関係を転換した外交革命にあった。マリア・テレジアはそれまで敵対していたフランスと手を結び、ロシア、スウェーデン、サクソンなどと共に反プロイセン同盟を形成した。一方、プロイセンはイギリスと同盟し、海洋覇権と大陸均衡の再調整を目指した。こうした構図は、旧来のハプスブルク・ブルボン対立という伝統的な構造を逆転させた歴史的転機であった。この外交転換の背景には、マリア・テレジアの信任厚い宰相カウニッツ伯が主導した周到な戦略が存在した。彼はフランスを取り込まずしてシュレージエンは奪回できないと考え、ルイ15世宮廷との長期にわたる交渉を経て新同盟体制を構築した。だがこの同盟は、フランス国内では国民的感情の反発を招いたため、両国の軍事協力には限界があった。7年戦争では、マリア・テレジア自身は前線に立たなかったものの、ウィーン宮廷から精緻な戦略指導を行った。彼女は軍の制度改革をさらに進め、将官の昇進には出身階層よりも能力を重視する方針を徹底した。これにより、ハプスブルク軍の指揮と組織力は飛躍的に向上したが、フリードリヒ2世の傭兵術と機動戦術は依然として圧倒的だった。民衆の感覚は複雑化していた。長期戦への疲弊、物価高騰、徴兵強化などが社会不安を引き起こす一方、マリア・テレジアの敬虔な信仰心と道徳的統治に共感を寄せる声も根強く残った。ハプスブルク領内では、彼女の母なる君主としてのイメージが戦時下の心の支えとなったと記録されている。制度面では、戦争財政における官僚制の整備が著しかった。彼女は租税の公平化を進め、貴族層にも課税対象を拡大する改革を試みた。また、財政官庁の権限統合を進めたことで、国家財政は徐々に一元管理へと向かっていった。列強の相互評価はこの時期に決定的に変化した。フランスはイギリスとの植民地戦争で敗北し、ヨーロッパ大陸における影響力を後退させた。一方、プロイセンはフリードリヒ2世の軍事的才覚により、孤立無縁ながら講和に持ち込み、シュレージエンの支配を確定させた。現代において7年戦争は初の世界規模戦争とも呼ばれ、
その構造の中でマリア・テレジアの位置づけは、国家統治者としての現実主義と信仰的道義心の両立を図った存在として再評価されている。特に彼女がこの戦争を通じて中央官僚制を確立させた点は、後のハプスブルク帝国の多民族統合の基礎とみなされている。第4章、国内改革と国家近代化。法、教育、行政の刷新。7年戦争によって軍事的勝利を逃したマリア・テレジアは、戦後の国家再建を目指して本格的な内政改革に乗り出した。彼女はシュレージエン奪還を果たせなかった失望を転化し、オーストリア・ハプスブルク国家を近代的官僚国家へと変貌させる原動力とした。この時期の改革は、国家理性と啓蒙主義を融合させた啓蒙専制君主としての統治スタイルの形成に直結している。改革の中心は、法制度、教育制度、行政組織に及んだ。まず司法制度では、全ハプスブルク領に共通する法の枠組みとして一般民法典の草案が開始され、旧来の地方的慣習法から脱却し、理性的かつ均一な法体系の導入を目指した。これは個々の民族や封建的特権に基づく法適用の不均衡を是正し、近代法治国家としての基盤を築こうとする動きだった。教育改革においては、1774年の一般学校令がその集大成となるが、その布石はこの1760年代に打たれた。宗教教育中心だった初等教育を国家管理下に置き、読み書き計算の習得を重視したカリキュラムへの転換を進めた。義務教育制度の導入は、識字率の向上と国家への忠誠心育成を意図しており、親民形成の一環でもあった。行政改革では、ウィーン中央政府の官庁構造が再編され、財務、内政、軍事の分離と調整が図られた。貴族や地方有力者による恣意的な支配を排除するため、地方官僚の任命制度も見直され、上からの能力主義が導入された。さらに徴税制度では、土地台帳の精密化と租税の統一基準化が進められ、財政の持続可能性が飛躍的に改善された。このような改革が可能だった背景には、7年戦争による財政逼迫と軍の限界認識がある。マリア・テレジアは軍事力の強化を実現するためには、まず徴税能力と統治機構を再整備する必要があると理解していた。また、啓蒙思想の浸透が彼女の統治思想にも影響を与えており、ボルテール的自由主義とは異なるが、国家理性による統治こそが正当な支配と考える枠組みが形成された。民衆の反応は一様ではなかった。教育制度の導入に対しては農民層から反発もあり、就学が労働力の喪失とみなされる地域も少なくなかった。また、法制度の一元化は、従来の慣習法に慣れた各民族社会にとって文化的衝撃を伴った。それでも、識字率の向上や農民保護政策が一部で進められたことから、徐々に需要が広がっていった。制度的に重要なのは、これらの改革が皇帝権によって推し進められたことである。議会による審議や諮問を伴わず、君主の勅令によって改革が断行される形式は、立憲君主制とは一線を画す専制的体制であったが、同時に合理性と秩序を重視する行政国家の先駆けでもあった。同時代のヨーロッパ諸国からは、オーストリアの改革姿勢は注目されつつも、プロイセンほどの軍事的成功を伴わない点では冷ややかな視線もあった。イギリスやフランスは議会主導の改革を施行しており、中央集権による上位下達型の改革に対しては慎重な姿勢をとっていた。現代において、マリア・テレジアの内政改革は、近代国家への過渡期における統治モデルとして再評価されている。ジェンダーを超えた国家統治の主体として、法、教育、行政の三位一体改革を行った姿勢は EU 的統治理念の先駆ともみなされるようになった。彼女の改革は政治的正当性を信仰に依拠しつつも現実的制度運用で支えようとする独自の統治美学を示していた。第5章、コウテイボとしての影響力、フランツ一世の死と共同統治の終焉。1765年、マリア・テレジアの統治におけるもう一つの転機が訪れる。夫フランツ一世シュテファンの死によって長年にわたり象徴的な共同統治として機能していた皇帝夫妻の体制は幕を閉じた。以降
マリア・テレジアは単独の君主として、あるいは母として時代の皇帝ヨーゼフ2世との二重統治へと舵を切っていく。この変化はハプスブルク統治の構造と君主観を根本から問い直す契機となった。フランツ一世の死は王室にとって単なる家庭の喪失以上の意味を持っていた。彼は財政や商業政策に強い関心を示し、経済の合理化を推し進めていた存在であり、国家財政においてバランサー的役割を果たしていた。その彼を失ったことで、財政の再編と宮廷運営における方針決定の中心は全てマリア・テレジアに集中した。この喪失はまた彼女の精神的世界にも深い変化をもたらした。もともと敬虔なカトリック信仰を持っていたマリア・テレジアは夫の死後さらに禁欲的になり、宮廷文化の節制化、服飾や祝祭の質素化を命じた。この宗教的道徳的方向性の強化は国家全体の公共倫理にも影響を与え、カトリック的統治理念と国家の制度運用がより一体化していくこととなる。外交面では夫の死を契機に彼女の対外姿勢にも慎重さが加わった。共同統治時代には比較的柔軟だった外交政策は、フランツ一世亡き後にはヨーゼフ2世との意見対立を含む複雑な均衡の中で再編されていく。特にロシアやプロイセンとの関係では、戦略的妥協よりも宗教的道義的信念が色濃く反映されるようになった。制度的な変化も顕著だった。フランツ一世の死後、皇帝の称号は長男ヨーゼフ2世に引き継がれたが、実質的な国家運営においてはマリア・テレジアが権限を保持し、いわば皇帝の母による統治が続いた。この二重構造は制度的に整理されておらず、宮廷内部では政策決定の重心をめぐって摩擦が生じた。民衆の反応は女帝としてのマリア・テレジアへの同情と信頼を高める方向に動いた。彼女の質素な生活と敬虔な姿勢は聖母のような君主というイメージを強化し、困窮する民衆の倫理的規範ともなった。一方でヨーゼフ2世の理性的で急進的な改革志向に対しては貴族層を中心に警戒感が強まっていった。当時のヨーロッパ諸国はフランツ一世の死をオーストリアの権力構造の揺らぎとみなしていた。特にプロイセンやフランスはこれを好機と捉えて外交的圧力を強めようと試みたが、マリア・テレジアは強固な国家統治能力を示し、それに応じなかった。むしろこの時期、彼女はカトリック同盟国との関係強化を図り、ウィーン宮廷の安定を対外的にも印象づけた。現代の研究では、この時期のマリア・テレジアは母性と統治の融合を体現した政治像として高く評価されている。彼女が夫の死を女性の政治的自立として乗り越えたこと、そして息子との共同統治の中であくまで自己の国家像を守り抜いた姿勢は、近代君主制の一つの完成型として注目されている。第6章、ヨーゼフ2世との協調と対立、二重統治の試練。フランツ1世の死後、皇帝位を継承したヨーゼフ2世とマリア・テレジアの統治は、名目上は協調体制であったが、実際には理念と方法論の深い違いが徐々に明らかになっていった。マリア・テレジアの慎重な前進主義に対して、ヨーゼフ2世は啓蒙主義思想に基づく急進的改革を施行しており、母子による二重統治は次第に制度的思想的摩擦を内包するものとなっていった。この共同統治体制の初期には、マリア・テレジアが圧倒的な影響力を保持していた。彼女はヨーゼフに対して皇帝としての名誉を与えるが、政治の経験は徐々に学ばせるべきとの姿勢を崩さず、内政外交ともに自らが最終決定権を握っていた。一方、ヨーゼフは自らの理想を実現する機会を待ちながら、内密に改革案を練っていた。最大の対立点は宗教政策にあった。マリア・テレジアはカトリック的秩序と信仰を国家統治の根幹とみなしていたが、ヨーゼフは宗教寛容令の構想を進め、プロテスタントやユダヤ人への制限緩和を唱えていた。この構想は、マリア・テレジアにとっては宗教的一体性の崩壊と移り、激しい拒絶反応を示す原因となった。また、農民解放や貴族特権の縮小をめぐっても両者の姿勢は異なっていた。マリア・テレジアは農民保護を徐々に進めることで貴族との協調を維持しようとしたが、ヨーゼフはより根本的な構造改革、
濃度制の廃止や土地制度の再編を急ごうとした。これは特にボヘミアやモラビアの貴族層との対立を生む要因ともなった。このような政策上の摩擦は宮廷内の権力構造にも波紋を広げた。ヨーゼフの側近たちは進歩的改革を急ぎ、マリア・テレジアの官僚は秩序維持と安定を重視した。そのため官僚機構の内部では政策の指示が二重化し、行政の一貫性に陰りが生じるようになった。民衆の感情は母子の対立に挟まれながらも、依然としてマリア・テレジアへの信頼が厚かった。彼女のつつましやかな生活ぶりと慈善政策は心ある女帝として庶民の尊敬を集め続けており、ヨーゼフの急進策に対しては冷たさや強権的といった印象を抱く者も少なくなかった。制度的に見ると、この時期は絶対君主制の複数制という矛盾が明確になった。ヨーゼフは名目的には神聖ローマ皇帝でありながら、オーストリアにおける主権者ではなかった。この曖昧な立場は、法的にも統治実務上も混乱をもたらし、二重権威の構造的限界を露呈させた。外交においても、母子の立場の違いは対外政策に微妙な影を落とした。マリア・テレジアは平和と秩序維持を重視し、フランスとの同盟を堅持したが、ヨーゼフはロシアとの関係強化に熱心で、対オスマン帝国戦略の強化を主張していた。この違いは後の第一次ロシアトルコ戦争構想へとつながる端緒ともなった。現代の視点から見ると、この母子統治体制は啓蒙専制君主制の内的緊張と変容を象徴するものとして重要である。マリア・テレジアの統治理念が伝統、信仰、前進に根ざしていたのに対し、ヨーゼフは合理性、改革、急進を信奉していた。この2つの統治間の対立は、後の世紀における改革か革命家の選択を先取りする歴史的問いとして立ち現れている。第7章、死と遺産、女帝の終焉と後世への影響。1780年11月29日、マリア・テレジアはウィーンのホーフブルク宮殿で世を去った。享年63、その死は一つの時代の終焉を意味し、同時に女帝という得意な統治者の在り方が、ハプスブルク家とヨーロッパ、近世君主制に刻んだ深い痕跡を象徴していた。彼女の死後、正式に単独統治を始めることになるヨーゼフ2世の改革は加速するが、それは母の統治理念との決別でもあった。マリア・テレジアの晩年は、病と精神的苦悩に包まれていた。夫フランツ1世の死以降、彼女は宗教的儀式と慈善活動に没頭し、贅沢を排した生活を貫いた。その姿勢は民衆に対しては苦しむ者と共にある君主というイメージを与え続け、政治的にも道徳的威信を保持していた。国内においては、彼女の死が直ちに社会不安を引き起こすことはなかったが、その後の統治は大きく変容する。ヨーゼフ2世は母の意志の一部を継承しつつも、多くの分野で急進的な改革を断行し、ヨーゼフ主義と呼ばれる一連の政策が展開された。それは教育、宗教、農業、司法制度の全面的再編を含むものであったが、マリア・テレジア時代に培われた前進的秩序とは相入れぬ側面を持っていた。制度面では、マリア・テレジアが確立した中央集権的官僚制、徴税制度、学校教育体系は、その後のオーストリア帝国統治の土台となった。彼女の改革がなければ、ヨーゼフ2世の急進改革もまた、行政的に実行不可能であっただろう。その意味で、彼女の死は制度を作った君主の終焉であり、制度の上に新たな理念が試される出発点でもあった。外交面では、彼女の対フランス同盟政策によって築かれた王家間の関係は、マリー・アントワネットのフランス王妃就任を通じて一つの完成を見たが、その後のフランス革命によって崩壊することになる。この運命の皮肉は、マリア・テレジアの統治が旧秩序の最後の安定期であったことを象徴している。民衆の記憶において、マリア・テレジアは民の母、敬虔なる女帝として長く語り継がれた。特にオーストリア、チェコ、ハンガリーにおいては、彼女の公正な統治と教育の普及政策が近代ナショナルアイデンティティの礎として位置づけられている。歴史家たちはマリア・テレジアを単なる女帝ではなく、君主制の中に近代的統治理念を埋め込んだ存在として評価している。彼女が女性でありながら
男性的権威の象徴である皇帝制度を統治的実行力によって支え、制度構築と国家理性の両立を成し遂げたことは、絶対君主制の歴史において稀有な例である。現代においてマリア・テレジアは EU 型統治の先駆とも言われる。多民族多宗教国家を一つの制度原理で統合し、宗教的倫理と官僚的合理性を並存させた彼女の統治モデルは、ナショナルな単位では捉えきれない普遍的政治像を提示している。今回の動画は以上となります。マリア・テレジアの生涯は、女性として君主の座につくという前例なき挑戦から始まり、ヨーロッパの覇権争い、啓蒙思想の波、家庭と国家の狭間での葛藤を経て、制度と理念の統治を成し遂げた特異な歴史を描いています。彼女が築いた制度は、近代国家の黎明を示すだけでなく、ジェンダーと権力、伝統と変革、信仰と理性のせめぎ合いを体現したものでもありました。私たちは、彼女の統治を通じて統治とは何か、正当性とはどう構築されるのかという根源的な問いを考え直すことができるのです。最後までご視聴いただきありがとうございます。本シリーズの継続とさらなる歴史分析の進化のため、チャンネル登録及び高評価をいただければ光栄です。それではまた次の話でお会いしましょう。ご視聴ありがとうございました。よろしければチャンネル登録、高評価お願いいたします。ご視聴ありがとうございました。